いもので、あの、思い出すアンコール前の最後に紹介した。アンコール前提かい。あの、まあ、12月8日があの近づいてくるとジョン・レノンの命日なんですけども、あのジョン・レノンが死んだ時っていうのは覚えてますけども、全然死にたわけじゃないんですが、あの深夜放送を聞いていて、ちょうど受験生でしたから、あの深夜放送 の、 あのディスクジョッキーがジョン・レノンが撃たれたっていうことがあって、まあ、ディスクジョッキーもチェックしてましたけど、それは思い出します。まあ、あれから随分時間が経って、まあ、学校も卒業して入社したりとかもあって、いろんなところにも行きました。あのいろんな思い出ありますけど、で、まあ、あのいい兄ちゃんがおっさんに、こんなおっさんになってしまいましたけれども、まあ、あのなのにおじいちゃんになった方もいらっしゃって、まあ、それなりにあの皆さんあのそれぞれの道をあの歩いてきてるなということで、皆さんいろいろ変わってしまったこととか変わらないこととかあると思います。日本の政権も民主党に変わって、本当に炭酸ガスは減るんだろうかと。オバマ大統領はノーベル賞を取りましたけど、ノーベル平和賞を取りましたけど、あの本当に核のない世界をやってくるだろうか、いろんな不安あるんですけど、まあ、みんながここでね、再会できたっていうのは、あの生きてるだけで儲けもんだというふうに思ってます。まあ、そんな歌、こんな歌って言うと失礼ですけど、イマジンって言ってください。But I'm not the only one.